国土交通大臣、そして海洋政策担当大臣を仰せつかりました前田武史でございます。よろしくお願いいたします。国土交通が国土交通省が所管する範囲というのは非常に広うございます。一言で言えば、持続する日本の国土、その基盤を整備していくわけでございますから、多岐に及んでおりますけれど、野田総理から特に出席もされ、そして、いくつかの私自身も、問題点といいますか、大きな課題として認識していることを中心に、簡単に述べさせていただきます。まずは何といっても、この大震災の復旧、復興、あるいは原発対応でございます。実は原発対応についてもですね、国土交通省、基盤のところで、縁の下の力持ち的に、役割も果たしているわけでございます。福島の復興なくして、日本の復興なしと、総理は指摘されたわけでございますが、そういった面でも、この復興をしっかりやっていく必要があります。特にこの東日本の復興を通じてですね、申し上げたように、持続する低炭素循環型の社会、そのモデルを示していくということが重要かと思います。そういった意味で、国土交通省が果たすべき役割というのは非常に大きいと思います。それから、実は今、その台風が接近しております。非常に心配でございます。すでに、西の方では相当の雨、そしてまた利根川流域でも相当の雨が降っているというふうに聞いておりますが、いわば国土交通省は、四六時中、その危機管理をやっているというふうに言っても過言ではないかと思います。もちろん、地方の整備局というのがありますが、こういったところにおいては、あらゆること、洪水であったり、もちろん道路交通のこともあれば、あるいは港湾のこともあれば、水害、何から何まで、四六時中対応をしているわけであります。もちろん気象庁、あるいは海上保安庁、こういったところの対応も、あまり表に出ませんが、日本のこの国土の危機管理をやっていると言っても過言ではないかと思います。この辺については、今まで以上に、いわばこの情報化の中で、先端の利用できるものは利用しながら、しかし、常にソフトも充実させて、ハードと相まって危機管理をやっていく必要があると、このように思います。それからもう一つ、問題意識としてありますのは、確かに予算面では非常に厳しい状況になっております。しかし、この着実に国土の基盤というものは、整備をしていかないとですね、結果としては大変な付けが回ってまいります。特に、高度成長時代に整備を進めた、そういった社会基盤が、今やこの更新の時期に来ておりまして、今、この更新、あるいは維持管理、そういったものの需要というものが非常に大きくなってきております。ここに申し上げたような循環型低炭素社会というような考え方にのっとってですね、地域に根ざしたそういったこの公共基盤の整備の在り方というものを探っていく必要があると思います。そこにはいろんな知恵が必要になってきますし、要するに全国一律のステレオタイプでは対応できないようなことになってきております。それは皆様方もご承知のように、大きな最近は水害等もありましたが、地域の方々の協力と、そして自助、共助、公助、そこにいろんな意味でのこの防災関係のソフト、相まって、いい成果を出しているといったような結果も出ているわけでございます。そんな意味において、これからの国土交通行政というものの担うべき役割というのが、また新たなこの次元を
迎えているのではないかと思う次第であります。まあ、その他個別のことにつきましてはもちろん観光のこともあります。あるいは公共交通の面もあります。航空行政の面もあります。あるいは、日本のこの優れた蓄積、この基盤整備の蓄積、そういったものを世界の発展途上国等に大いに役立てていただく、そういった援助の ODA の在り方等にもつながるかと思います。まあ、問題意識としては冒頭この程度にさせていただきます。それではどうぞ。はい、ご質問。はい、どうぞ。群馬県の上毛新聞の関口と申します。はい、ヤンバダムの問題について伺いたいと思います。はい、一つはダム建設に対する大臣の基本的な考え方についてです。はい、政権交代後に前原元大臣は一度ダム建設の中止を表明されています。これに対して続く馬淵元大臣が中止を前提とする考え方を撤回されて予断のない検証を行うことを表明されています。で、大畑前大臣もこの考え方を基本的には踏襲されていると思います。これについて前田大臣がどのようにお考えか。そうですね、大畑大臣とも来週になるかと思いますよね、引き継ぎをしっかりやらせていただきますが、基本的には前大臣の考え方を受け止めてですね、まさしくこの予断のない検証、その結果に基づいて判断していきたいなと思います。すみません、もう一点なんですが、その検証の時期について、先代までの大臣は、この秋までにですね、はい、検証結果を出すというふうにおっしゃっているわけなんですが、はい、これについては前田大臣はいかがですか。そうですね、もちろん間に合えば、なるべく早くそういった形にしていきたいと思います。はい、どうぞ。はい、PPP についてお伺いします。はい、いろいろな産業に影響を与える PPP ですが、はい、入札制度や航空調達にも、影響を与える可能性があります。いかが考えますか。交換言われているTPP、どちらかというと農産物関係というのが一番心配になっているんだろうと思いますね。公共調達の関係だとかそういったことについても、かつて、1990年代ぐらいにその問題が随分ありましたですよね。そういった意味では関連も出てくるかと思いますが、この面ではだいぶ日本の国も進んできておりますし、特に PPP、TPP じゃないですよ、PPP というような方式もどんどん取り入れてということでございますから、その辺はあまりこの内向きになる必要はなかろうと、こう思いますね。次で最後にさせていただきます。どうぞ。産経新聞の小田と申しますけれども、すみません、3点ちょっと簡潔にお答えいただければ助かります。菅さんなんですけれども、退陣される直前に朝鮮学校 の無償化の問題で、審査の再開を指示しました。この方針について、大臣は指示されますでしょうか。2点目、ですが、いわゆる永久戦犯について、戦争犯罪人でないとする、野田総理のですね、考え方について、大臣はどう考えますでしょうか。3点目なんですが、小沢一郎元代表のですね、処分について見直すべきか、見直さないべきか、その第2点のですね、永久戦犯のお話、これについては、確かこの講和条約を結んで、というその過程で、国際的にそれを受け入れたわけでございますから、そういったものはちゃんと受け止める必要があるかなと思います。小沢一郎先生のお話ですが、これはもう執行部も変われば、またその新たな執行部において、考えていくということだろうと思います。私自身の気持ちを言えば、人材は大いに生かして、本当にその一つになってこの国難を乗り越えていかないかと、こういうふうに思います。最初の朝鮮学校の無償化の無償化な、前内閣がそういう、その内閣総理大臣が結論を出されたということなら、それを受けて、ただし、その新しい内閣に、担当ではございませんが、どういうふうに受け止めていくのか、それを見守りたいと、このように思います。以上をもちまして、前田大臣の会見を終了いたします。ありがとうございました。ありがとうございました。